3匹の猿が両手でそれぞれ目、耳、口を隠す衣装の三縁、見ざる言わざる聞かざるという英知の3つの秘密を示しているとされています。特に日光東照宮の三縁像がよく知られていますが、この像は明治時代になると海外にも紹介され、現在では世界的に最も有名な三縁の一つになっています。そして現在、イギリスの名門ヨーク大学が取った三縁に関連する対応が現地で大きな波紋を呼んでいます。ヨーク大学内、身体の感覚的な経験に関する会議の主催者は先日、会議のポスターに三縁の写真を使用していたのですが、大学側は抑圧的な人種的ステレオタイプであると判断。後日ウェブサイトから三縁の画像は削除され、その上で大学側は謝罪を行っています。ヨーク大学の広報担当者によると、ヨーク大学の学者たちは、象が少数民族を侮辱するものである可能性を懸念しているとのことですが、その背景には、三縁が会議のポスターだけではなく、様々な分野に関する研究論文の提出を呼びかける文書にも登場しており、募集には黒人などに関する論文も含まれていたことがあるようです。なお、英知タイムズなどは、日本文化の専門家や研究家は、この大学側の判断を不可解に感じていることを伝えています。差別的という見方こそ差別的だとして、ヨーク大学は非難の的に、特にデイリーメール紙には1400を超えるコメントが寄せられ、そのほとんどが大学の対応を批判する内容になっています。現地の反応をまとめましたので、ご覧ください。